どうもこんにちは、まみよしです。iPhone 17 Pro 欲しいけどスマホに18万円は高すぎる。ということで今回は Amazon で人気の4万円で買えるスマホ、Xiaomi Poco X7 Pro をレビューしていきます。で、今 Amazon ブラックフライデー開催中なんですけども、今回の製品ももちろん対象で、開催期間に関しては先行セールが11月21日の0時から11月23日の23時59分。本セールが11月24日の0時から12月1日の23時59分までになります。今回紹介する製品に関しては概要欄の一番上にある Amazon ストアフロントにまとめているので、気になったものがあればぜひチェックしてみてください。ということで4万円のスマホを実際に使えるのか見ていきましょう。そうしたら Poco X7 Pro を開封していきます。今回購入したモデルはブラックでメモリ 8GB、ストレージ 256GB のモデル。いきます。オープン。SIM ピンに説明書、そして TPU 製のケース、そして Poco X7 Pro 本体に 90W の AC アダプタに USB A2C の充電ケーブル。で、ここに特徴いろいろ書いてあるので見ていくと、まず SoC に関しては Dimensity 8400 Ultra、フラッグシップ級のチップ。この Dimensity 8400 Ultra に関しては暗突スコア170万点も出るらしいです。4万円でこのスコアはかなり高い。ゲームとかもサクサク遊べるぐらいの性能になっています。そしてバッテリーに関しては 6000mAh ということでかなり大容量バッテリー搭載しているプラス 90W のハイパーチャージも対応。42分間で 100% の充電が可能。バッテリーに関しては 14.5 時間の連続使用。iPhone でも最近だと最大 30W とかなので3倍速ぐらいで充電することができます。で、画面に関しては 1.5K の解像度で 120Hz の有機 EL ディスプレイ。4万円で 120Hz 搭載してるっていうのもかなり嬉しいポイントで、カメラに関しては二眼になってるんですけども、メインカメラは手ブレ補正付きの5000万画素のカメラで、本体は IP68 の防塵防水に対応しています。ということで開封していきましょう。よいしょ。結構重量感はあるか。こちらが表面、保護フィルム元から貼られてますね。4万円で保護フィルム貼られてて TPU のケースも付いてるのはかなりすごい。そしたらまずデザイン見ていきましょう。裏面がこんな感じ。かなり光沢感があって高級感あります。全然4万円に見えないクオリティで、ポコのロゴがあって、カメラ部分はこんな感じ。かなり大型になっています。で、5000万画素のカメラと、ここにフラッシュも搭載されています。で、ここツートンになってるんですけども、特に素材感が違うとかそういったわけではない。で、右側面は音量の上げ下げに電源ボタン。で、左側面は特に何もなくて、上側はスピーカーとマイク。下側は USB-C 端子とスピーカー、マイクで SIM トレーと、そういった感じの本体になっています。で、指紋に関しては結構つきやすいかな。で、付属のケースつけてみるとこんな感じ。かなりおとなしくなった感じ。しっかりと穴もカバーされてるし、ズレとかも特にないですね。いい感じ。そしたら実際に電源の方をつけていきましょう。4万円のスマホでどこまでできるのかかなり楽しみ。Xiaomi HyperOS。で、指紋に関しては画面内指紋認証を搭載してました。これすごいな。ジェミニもしっかり対応。そうしたらセットアップできたので実際の動きの方をチェックしていきましょう。まずは指紋認証の精度の方をチェックしていきましょう。これ指紋認証の部分は常に光ってて、こんな感じで親指当てるだけで認証することができます。精度に関してもかなり高くて一瞬でロック解除することができます。ちょっとずれてるとダメかな。まあでもこの丸に入ってれば意外と指のどこでもいけそうだな。精度自体は結構高いと思います。全然不便なく指紋認証を使います。もちろんこちらのカメラを使って顔認証することもできます。続いてはアプリ起動チェック。まずはブラウジング、Chrome。起動は一瞬。4万円のスマホだからって言って遅いとかなくて、普通に商品一覧もチェックできるし、こっち Amazon もチェックできる。ブラウジングはめちゃめちゃ快適で、もちろんジェミニなんかも使えます。で、しっかり 2.5 も使えてます。もちろんこの電源ボタン長押しでジェミニを起動することもできるし、ライブと画面共有で画面に映ってるものを検索するっていうジェミニの機能ももちろん使えます。で、もちろんジェミニだけじゃなくてチャット GPT も使えるし、で、注意点としてはお財布携帯には対応してないので、例えば Suica とか PASMO とかそういったものは使えないので、そこだけ注意してください。かなり快適にアプリ使うこともできるし、で、そしてこちらリフレッシュレート 120Hz に対応しているので、かなりスクロールがスムーズで目が疲れにくくなってるので、これもかなり嬉しいポイント。もう4万円で 120Hz 対応してるのめっちゃすごい。あとはこれ Xiaomi HyperOS っていうのを搭載してるんですけども、こちらね結構 iPhone と似てて、こんな感じでコントロールセンターの部分とか、下の設定の編集とかもこんな感じでいろいろ追加できたり、 iPhone から乗り換えるとか、それか今回 iPhone を買うのを検討してるけど、まずは安いスマホから試してみたいっていう人、そういった人はね乗り換えがかなり簡単
単になってると思います。ということでみんな一番気になってるのが4万円のスマホでどのぐらいゲーム快適に動くのかだと思うんですけども、こちら原神最高画質で結構重い砂漠の画面で FPS チェックしてみました。これしばらく動かしてみたんですけども、ほぼほぼ 60fps 維持。最後の方は若干下がったんだけど、原神最高画質でも普通に 60fps で遊べるぐらい快適になってます。ゲーム性能かなり高いですね。4万円でここまでできるのめっちゃ嬉しい。そうしたらスピーカー音質の方をチェックしていきましょう。結構 Android ってスピーカー音質シャカシャカのものが多いんですけども、これ普通に聞けるし、Galaxy とかよりもスピーカー音質いい気がします。投稿音声とかも聞きやすかったので、スピーカー音質に関しては結構上位に入ると思います。8万円のスマホのスピーカー音質って言われても納得できるぐらいの音質はあると思います。これ結構驚き。続いてはカメラ性能比較。こちらが 0.5 倍の超広角カメラ。普通に綺麗です。続いてこちらが1倍。やっぱ1倍はソニーのセンサー使ってるだけあってかなり綺麗な気がします。超高画角よりも綺麗。そしてこちらが2倍ズーム。若干デジタルズームしてる感じはあるかな。テーブルフォトはかなり綺麗に撮影できます。続いては夜景1倍。暗い場所でもかなり綺麗に映ってます。4万円でここまで映れば十分。続いて動画テスト。こちらが 4K60fps の1倍レンズ。若干なんかフォーカスがずっと動いてる感じ、なんかブワブワしてる感じがあるのがちょっと気になるかな。画質はいいから固定カメラで使う方がいいかも。で、こちらが超広角。超広角に変えたら 1080p の30コマになってました。で、これが夜の映像でメインカメラ。やっぱブワブワしてる感じはあるけど、画質自体はかなり綺麗な感じがします。これが夜のインカメ。そうしたらバッテリー 13% まで減らしたので、付属の 90W の超急速充電試してみます。AC アダプターをコンセントに挿して、ケーブル挿してあげると、まず AC アダプター挿すとこんな感じで 90W っていう感じで出るんですけども、こちらのさらに早く充電するには三角ボタンを押してブーストをタップしてあげると、こんな感じで 90WMAX という表記になって、これでさらに早く充電することができます。こんな感じでね、もうみるみるうちに充電増えてきます。で、ちょっと15時50分、15% から10分間でどのぐらい増えるのかチェックしていきます。ということで10分間充電してみたんですけども、なんと充電残量 46% ということで10分間で 31% も充電することができました。やっぱりこの 90W の充電めちゃめちゃ早いので、朝充電忘れちゃうとかそういった方にもめっちゃいい機能だと思います。この 90W 充電他のスマートフォンも対応してほしいです。ちなみにこの 90W 充電に関しては付属の AC アダプターを使わないと 90W 充電できないのでそこだけはネックですね。はい、ということでいかがでしたでしょうか。4万円とかなり低価格ながらも普通にブラウジングとか、あとは軽いゲームとか全然使えるぐらいの性能ありました。今回紹介した製品に関しては概要欄の一番上にある Amazon ストアフロントにまとめているので、気になったものがあればぜひチェックしてみてください。他にも普段 Amazon セールのおすすめ商品だったり厳選アイテムのリストも公開しています。これおすすめだよっていう製品あればぜひコメントで教えてください。以上、バイバイ。